皆さん、こんにちは。今回は日本卓球界のエース伊藤美誠選手の引退説について詳しく見ていきたいと思います。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。2021年の東京オリンピックで金メダルを獲得し、一躍時の人となった伊藤美誠選手。しかし最近になって彼女の引退説が浮上し、ファンの間で大きな話題となっています。まず、なぜ引退説が出ているのか、その背景から見ていきましょう。伊藤選手は2024年1月に行われた全日本女子シングルスの試合で敗退し、パリオリンピックの代表選考レースで2枠ある五輪代表の座を逃してしまいました。この結果を受けて、伊藤選手は試合後の会見で次のようにコメントしています。昔からいいところで辞めたいというのが自分の一番の目標。これで終われないという気持ちはすごくあるけれど、終わりたいという気持ちもある。この発言が引退説の大きなきっかけとなったのです。では具体的に伊藤選手の引退説がささやかれる理由を3つ挙げてみましょう。1つ目の理由は、パリオリンピックの代表を逃したことです。伊藤選手にとってオリンピックは大きな目標の一つでした。その舞台に立てないことが彼女のモチベーションに影響を与えている可能性があります。2つ目の理由は、所属チームとの契約終了です。伊藤選手は2022年から T リーグのチーム日本生命レッドエルフに所属していましたが、2024年4月に契約が満了し、継続しないことが発表されました。この契約終了も引退説に拍車をかけています。3つ目の理由は、伊藤選手の年齢です。2024年現在、伊藤選手は23歳。卓球選手としてはまだ若いですが、彼女自身がいいところで辞めたいと発言していることから、年齢的にもキャリアの転換期を迎えているのかもしれません。これらの理由から、2024年夏には引退の可能性があるのではないかと言われているのです。しかし、ここで注目したいのが伊藤選手のその後の発言です。彼女は引き続き頑張る意思を示し、こう語っています。世界の大会に出て感覚や実力をもっと上げたいし、世界ランク1位を目標に頑張ろうと思った。この発言から、伊藤選手がまだ競技への情熱を失っていないことがうかがえます。しかし同時に、彼女は次のようにも述べています。パリ五輪の先は全く考えてない。7月までやりきりたい。この言葉は、パリオリンピック後の進路については未定であることを示唆しています。伊藤選手の引退説に対して、ファンからは様々な反応が寄せられています。 X では、まだ若いのに引退なんてもったいない、もっと伊藤選手の活躍を見たいといった声が多く見られます。一方で、選手生命は短いから、本人の意思を尊重すべきという意見も見られます。また、ヤフーニュースのコメント欄では、引退するにしても、まだまだ若いから第二の人生を楽しめるはず、引退後も指導者として活躍してほしいといった前向きな意見が多く見られます。ここで伊藤選手の私生活にも少し触れてみましょう。引退説と同時に、彼女の結婚説も浮上しています。これは、伊藤選手が左手の人差し指に指輪をしていることから生まれた噂です。しかし、この指輪には特別な意味があるようです。左手の人差し指に指輪をつけることには、自分の気持ちを導く、集中力を高める、積極的で前向きな気持ちになれるといった意味があるとされています。伊藤選手の場合、サーブが武器であることから、集中力を高め、夢をつかむという意味を込めてつけている可能性が高いのです。つまり、この指輪は結婚を意味するものではなく、競技に臨む際の精神的なサポートとしての役割を果たしているようです。結婚に関しては、2024年3月現在、伊藤選手に恋人がいるという情報はありません。過去に水谷隼選手との噂がありましたが、これは単なる憶測に過ぎず、確かな証拠はありません。伊藤選手は現在、卓球選手としてのキャリアに注力しており、恋愛よりも競技に集中している様子がうかがえます。さて、ここで伊藤選手の最近の活動にも目を向けてみましょう。2024年2月に韓国プサンで開催された世界卓球選手権大会では、日本代表として参加しました。この大会では、
準決勝以降はサポートに回り、ベンチから出場選手にアドバイスを送るなど、チームを支える重要な役割を果たしました。この姿勢に対して中国のメディアも高く評価しています。ポータルサイトソウフは、伊藤美誠が新たな自分を開花させ、コート外で何度もコーチとして他の主力選手にアドバイスを送り、決勝では中国チームに十分なプレッシャーを与えたと称賛しています。また伊藤選手はパリオリンピックのリザーブメンバーについて、若手選手に機会を与えるべきだとして辞退する意向を示しています。この姿勢に対しても中国メディアは、尊敬に値する誠実な選手だと評価しています。このように伊藤選手は引退説が浮上する一方で、新たな形で卓球界に貢献し続けています。ここで伊藤選手自身の言葉に耳を傾けてみましょう。彼女は最近のインタビューでこう語っています。卓球が面白くなくて葛藤の3年間を過ごしました。でも今は世界1位を狙いたいという気持ちが強くなっています。この言葉からは、伊藤選手が新たな目標を見出し、再び競技への情熱を取り戻したことがうかがえます。しかし同時に、パリオリンピックについては見るかな苦笑とコメントしており、複雑な心境も垣間見えます。伊藤選手の今後について、卓球界からも注目の声が上がっています。日本卓球協会の関係者は、伊藤選手の存在は日本卓球界にとって非常に大きい、引退するにしても何らかの形で卓球に関わり続けてほしいとコメントしています。また伊藤選手と親交の深い選手からは、美誠ちゃんはまだまだ伸びしろがある、引退なんてもったいないという声も聞かれます。ファンの中には、伊藤選手の引退を惜しむ声が多い一方で、本人の意思を尊重すべき、引退後の人生も応援したいという前向きな意見も多く見られます。インスタグラムでは伊藤選手の投稿に、いつまでも応援しています、どんな選択をしてもあなたはヒーローといったコメントが多数寄せられています。さて、ここまで伊藤美誠選手の引退説について、さまざまな角度から見てきました。確かにパリオリンピックの代表落選や所属チームとの契約終了など、引退を示唆する要素はあります。しかし一方で、伊藤選手自身が世界ランク1位を目指す意欲を示していることや、チームをサポートする新たな役割を見出していることなど、現役続行を示唆する要素も多くあります。結局のところ、伊藤選手の今後については本人の決断を待つしかありません。しかし、どのような選択をするにせよ、彼女がこれまで日本の卓球界に与えてきた影響は計り知れません。東京オリンピックでの金メダル獲得や世界ランキング2位まで上り詰めた実績は、日本の卓球界の歴史に深く刻まれることでしょう。また伊藤選手の存在は、多くの若い選手たちに夢と希望を与えてきました。彼女のプレースタイルや努力する姿勢は、次世代の卓球選手たちにとって大きな目標となっています。引退するにしても、現役を続けるにしても、伊藤美誠選手の今後の選択が日本の卓球界に与える影響は大きいでしょう。私たちにできることは、彼女の決断を尊重し、どのような形であれ彼女の今後を応援し続けることではないでしょうか。伊藤美誠選手の今後の活躍に、そして新たな挑戦に、これからも注目していきましょう。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。